演じられていかがでしたか？そうですね、やっぱりこの駆け狂うところの顔だったりとかっていうのはみんな振り切っていたしていましたし、私自身すごくできる限りのことを現場で顔芸含めやりきれたなと思いました。今の顔芸というワードが出てきましたが、本作本当に登場人物の駆け狂った表情というのが印象的なんですけれども、もうどれぐらいやるかとか自分がどういう顔しているのかも全くわからなかったので、現場ではモニター前に行かないようにして、やっぱりモニター前で自分の、思っていた以上にひどい顔を見ちゃうと、それから先ちょっと抑え込んじゃって表情とかも精一杯できないなと思ったので、結構誰もモニター前行ってなかったですよね。誰も見てなかったね。はい、今皆さんに聞いていただきました、このオープニングの曲のタイトル一か八かにかけて、ここからは皆さんの一か八かのエピソード、はい、伺っていきたいなと思っております。賭けに出られたエピソードがあれば浜辺さん。美容室に行って美容師さんと話をするのがすっごく苦手で、だから新しい美容室に行って新しい美容師さんに髪を切ってもらうのが毎回一か八かの賭けだなと思います。コミュニケーション不足のせいで前髪えぐられたりとか、なんか前髪薄みたいな時とか最近よくあって、その腕とかコミュニケーション系とかよりもその行きやすさとか近さとか、髪切る時にどれぐらい美容師さんが喋らないかっていう部分を重要視したくなっちゃうので、毎回出来上がった感じはまあそこそこですね。はい、大丈夫です、はい、隣で高杉さんが分かるって言ってましたけど。いや、分かりますよ。同じですか？あるあるなんですかね。あるあるですかね。そうですね、洋服屋さん入るのもちょっと汗かきますもんね。はい。あんまりコミュニケーションがお得意じゃないですかね、お二人は。ちょっと苦手。そうですね、洋服屋さんの店員さんにこう近寄ってこられるとやっぱ出ちゃいますよね。わかる。とりあえずイヤホンをして入りますね。本当に。一度僕友達と自転車で鎌倉まで行こうって話になって、表参道から鎌倉まで行ったんですよね。往復100キロあって、途中の3時間ぐらいから、あ、これ無理なんだなって思って気づいて、引き返すかそのまま行くかっていうのは一か八かでしたね。その選択肢によって帰りの時間だったりとか自分の体力と相談してしたんですけど、結局行くことになって無事に帰還できたんですけど、合計何時間、13時間ぐらい自転車で走ってたっていうのが一か八かの思い出ですね。自分がセブンティーンの雑誌のオーディションに受けたのが一か八かでした。別に他になんかこう芸能のオーディションとか受ける気もなかったので、だからそれに受かってなかったら多分今ここにいないですし、まあ受かってたので今こうして立たせていただけてるので一か八かの賭けでした。賭けには勝ったってことでいいね。勝ったということで、ね、はい。こう深夜、夜寝る前にテレビの前で見てこうスカッとするシーンだったり場面がたくさん出てくると思うので、よく眠れるかなと思いますし、スッキリとした朝を迎えられる作品になっているかなと思います。ぜひ見ていただけたら嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。高杉さん、そして皆さんありがとうございました。